マイクミュートにして開始しますかね。はい、はい、じゃあお願いします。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 フルコンプテハシがディスコードがミュートになってない。お願いします。大丈夫、僕は。お願いします。あ、クソつまんねえの引いたわ、これ。おお。もう今回クルーメイトなんで喋んないっす。聞こえるよ。おー、早っ。うれしい。これあの日頃の高田村のテンションでちょっと押してみたんですけど、マジで釣ったはいいと思います。いらない。チカーモにこのボタンはいらないです。あ、いらないですか。いや、知らないです。ちょっとあのアルジャンも8ヶ月ぐらい乗ってないらしいんで、僕ちょっともう勝手が分かんなくて。俺もチカーモ1年ぐらい。あ、もうタスクもじゃしないんだ、みんな。あ、ちなみに俺あのするやろ、一応スノクルメイト引いたらそのゲーム一生喋んないです。あ、じゃあ喋ってなかったらクルーだと。あ、そうです、そうです。あ、なんかもう、あ、おはようございます。いいかなって。ないんやけど。ちょっと。え、なんで？いやいやいや。いいね。おお。何か起きるんだろうな。ああ、やばい、今誰だ？誰だ？全然わかんない。全然わかんない。サントさんじゃなかったっすか今。真っ先に誰と言ったやつが波動砲です。いや、俺コックピット言ったけど、俺じゃないよ。いや、違う違う、ハドホン打ってるやついる、コックピットから。いや、じゃあスナさんじゃない？スナさん奥行かなかった。いや、真っ先に行ったのは俺だけど、俺じゃないですよ。あ、メイヤさん見てた。え、誰だこれ。ハドホンとキルした人は違う人なんですけど、違う、普通にキルした人は構えてたやつもいますっていう。ハドホンとさんが近くにいました。サントさん疑われてますよ。サントさんがお肉の近くにいます。いや、近くにはいたけど、レポ光って私はわちゃわちゃしただけです、本当に。じゃあ、太鼓を上げてくださいよ。太鼓を上げろと急に言われる。私に言ってる。見えないでしょ。今のはそうそう。機体の場所はどこだったの？込み前通路。まあでもあの辺じゃない。全員集まったから。込み前通路レポ光ってる。うん、さ、サントスさんと魚さんが近かったかなって感じですけど、サントスさんの方が右にずれたように現視点で。俺ね、左行ってるんだよね、その後。なんか停電起こった瞬間に左行ってて。誰だこれ。じゃあ、ゲントスランでしょうか。テレポートされた直後の千早さんの今の構成は何だったんですか。やれは思うよ、誰でも。すいません、いつもの進行だとなんかそういう感じなんです、すいません。やれ殺せって言ってましたか。テレポートされた瞬間にね、必ず死が訪れると思いますもんね。テレポート絶対誰か死ぬと思う。テレポートってした人に集合するみたいな感じなんですか。違う違う、ランダムだから。フルコンさんはテレポーターじゃないんだよね、要は。あ、フルコンさんがテレポーターと思ったか。いや、ランダムなんじゃない。ランダムだから誰かは自分になることもある可能性ありそう。自分もありえるし、自分誰かわからん。はい、それだとあの分かっちゃうから、むしろ指定だと。そうですね、呼ばれたらそいつやってなるから。呼ばれたらそいつやってなるだけやから。これはいかない。じゃあゲンさんかサントさんのランにしよう。え、今日インポーター3人でもしましょう。トイレ、トイレです、トイレ。あ、口封じ。あれ、ちなみになんで、ってさ、魚さんも普通に近くいたと思ったけど。え、どうやって撃ったのこれ。え、どっち。ミス当てない。そもそも。してない。なんか何も、だから何っけ、どこかで、撃っていいですよ。どこかで自慢してたんですよ、自分の役職を多分。か、ゲッサーでミスってるか。あ、ゲッサーでミスったはあるんですね。ミスってる可能性あるんだよな、これ。ゲッサーミスったと思うけどね。なんかの流れで、あのタイミング多分俺に対して波動砲で撃った説あるな。アホや、アホやな、あんた。あらあら、触らない触らない、左がカチカチしてるよ。そんなんいらないですよ。これマッ、だってマットいないでしょ。あざーす。みんな停電見れますよね、これみんな。あ、そう。うん。マット否定がいらない。全員見れる。全員見れる。全員見れる。え、高田さん、インポスター3人ってことですか、これ。
うん。キーパスター3人だよ。あ、死ぬこれ。うわぁ。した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 。ほら、よしよしよし。わあ、危ない。下手さん、ボール死ねたでしょ。危ない。恐ろしい。ここからのテレポート危ないわ。こんだけしか行けないってこと？え、てか人数少ない。いや、もう1個しか行けない。テレポートないの今。あ、そっか、全員集合なんだもんね。そうだ。だって、ああ、カメラ。ちょっと待って、貨物の。フルコンさん。やばすぎ。おお、ナイス。何したいこれ。もうだってあんだけしかいない。まあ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 。まあね。あ、6人。何？あ、どうガチ誰だ？かな。あれプテハシいました？さっきのあの石油のところ。いたやんけ。いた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 。いた。え、でも全員波動砲も含め来るんだよね。撃った後すぐテレポートしたんか。うん。動けんのかな波動砲撃ってる最中。波動砲キャンセルされるってことがテレポーターで。波動キャン。いや、波動砲だけ置いて本人は多分移動してくる可能性です。あれ、まっ。どうなんだろう。そうか、これ。これ僕テレポートする寸前に源さんとかと一緒にいた気がするんですけど、あれなんでテレポートしたタイミングを生きてた気がする。るはず。あ、っていうかさ、エンジン上通路ぐらいです。高田さんと俺、高田さんと俺もさ違いますよね。あともう一人トータスさんか。高めトータスは波動砲違います。波動砲ではないです。でちなみに僕。さっきレポートしてますんで波動砲中に僕でもないです。あ、そうか。千早のとこにみんな飛んできたんでどうですか？千早じゃないんじゃないですか？確かに千早。あ、そうですね。千早さん絶対波動砲ジャッカルではない。本当だ。バケが振り込んだ。二択。あれ？波動砲は。源さんとかといたんやけど。そっか。あ、待って。え、源さんとかといたんすか？聞いてください。え、違います違います違います。これ僕の推理でバケが確定。何？まあ聞きましょう。さっきレポートしたんですよ。フルコンさんは僕の隣にいて、うん、さんが僕の隣、うん、サントスさんが釣られた件について、あー、そういうことか、減らさないといけないよね、はははって雑談してました僕と、あの投票後に。だから隣に絶対います。ね、の隣にいたんだったらそうだ、バケをあのね、さっきの多分コックピットの奥からはあの撃ってるから。そう、あ、違う違う違う、あの時は、え、高田さんと僕重なってましたよ、終わったタイミング。いや、覚えてないね。ほんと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 、高田さんが確か、あの、通信室側からコックピットに、コックピットに入った瞬間、入った瞬間ですよ。で、はい。あ、でもね、あ、そうね。いや、うん、位置は合ってんだよな。え、大丈夫？メイヤーに騙されてんじゃない？大丈夫？いいんですか？いや、高め到達は絶対ない。あ、ないんだ。ないっす。じゃあ違う。これ、もう4人入ってる、これ。うん、絶対ないっす。じゃあ、僕、強化じゃねえか。絶対ない。僕は今すべてを暴露できる、暴露できますけど、え、大丈夫ですか僕。え、僕神様ですけど、まあ黙っといてあげましょうかね。いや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 、波動砲ジャックだけは言え。ちょっと頑張るとこ見てみたいんで、波動砲ジャックだけは言え。見守ります、頑張ってください。いや、これレアけすぎるって。これ波動砲死んでる、波動砲死んでるんだ、波動砲死んでんだ。聞こえましたけどね、あのネタバレ、盛大なネタバレ、盛大なネタバレ聞きました。今死んでんだって。なんか今回誓うもののさ、なんか範囲がなんか微妙くない？範囲が微妙ですけど、おお、ボタン押すんよ。1回も1回に。あ、聞こえました。ちなみに人数めっちゃ減ってるから。え、何が？え、あのー、いや、あの、そもそも波動砲で人数めっちゃ減ったじゃないですか。いや、違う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 、あの、バケウカの最後の遺言聞こえました？聞こえなかった。聞こえなかったっすか？あの、ジャカル死んでるらしいっす、波動砲で。そう、なんか、バケウカと俺最後まで一緒にいたんですけど、そのバケウカ釣られ間際に多分自分の独り言で、レアけすぎるってこれ、そもそももう波動砲死んでるやんこれみたいなこと言ってたんで、多分あいつガチの神で波動砲がもう死んでるっぽいっす。なんかさ、波動砲のワープのさ、動線にさ、テレポーターのワープのあれでなんか、うん、跳ね合いで自分の波動砲に当たるとかってある？そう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 、そういうことじゃない？違う、わけない。多分ラバーズで、ラバーズで相方打っちゃったんだと思う。あー、そっちか。うん、それぐらいしかないと思うよ、それが死んでるんだったら。いや、そうじゃない。ラバーズで相方打っちゃったわ、多分。僕さ、あと1個か、1個さ、検討したのがさ、そのテレポート中に波動砲がさ、真ん中通ってた場合にさ、
瞬間移動じゃなくてその瞬間高速移動だった場合はさ、宿舎とかにいる人は全員メインのその真ん中のやつ通ってから石油に飛ばされて死ぬみたいな。それはわかんないんだよな。レーザーあんのか。俺宿舎だったから多分それは大丈夫。あ、ないじゃん。そうない。それない。宿舎付近にいた。でもあれ、そもそも発射される前に多分ワープされてるで。まあ第三陣営は全員いないよね。まあ、神ラワーいない、うん、はい。だから最低、ね、最高にインポスターですね、今ね。多分ね。3やったら終わってるんで。うん、じゃあ負けるやん。波動砲で死んだのどこっちだっけ、エンジン？エンジン。エンジン。ちょい上ぐらい。ちょい上。エンジンちょい上ぐらい。時セキュリティで騒いでたやんか。あんで、カメラ見たら貨物にも死体1個見えとった。あ、同じ動線ってことあるんですよ。あ、それラバーズが、ラバーズ動線か、貨物側から撃ったんだと思う。あー、そいつがジャッカルか。なるほど。ジャッカルで撃って死んだんじゃない？貨物側から撃ってしまった。いやでもいやいや、は貨物のそのカメラに映る位置の上ギリギリ。あ、でもそれはないっす、それないっす、それないっす。あのそこにそこの動線に波動砲がまず飛んできてないんで、武器庫の上からエンジンコックピットのラインまで飛んできてないから。カメラのちょい見切れるぐらいの位置だったら、今マップ見る限りだと、ちょうど、うん、あ、どうなちょうどって感じ。え、どこに、どこ通ってました波動砲。え、メイン砲は真ん中通っ、メイン真ん中通ってたんか。なんかさ、はいはい、声の聞こえる範囲がたまに途切れません？ああ、途切れる。なんかやっぱ聞こえにくい人もおるし、声のボリュームもなんか変わる。ね。なんかブロックが、ブロック分けされてるみたいな感じの聞こえ方するんだよな。綺麗に話し声聞こえねえ。いや、ちょっとマジでもう馬鹿寝てた。うわー、おー、テレポーター。これ誰に、誰にテレポート？僕にテレポート。今の名誉じゃない。死んでる、一人死んでる。とおお、あ、ここやと思った。でもナイス、ごめん、ナイスって、ったんやけど、これあの、ね、高田健志が貨物から爆笑しながらあのラウンジ走ってたんで、どうかなって話ですよ、この人。僕もちょっと聞こえてます。高田健志、聞こえてて、その後なんか言いながら、うん、ゲラゲラ笑いながらあの貨物からラウンジに入ってきましたよ、この人。いや、わかんない、面白いなと思って。やっぱ地下もおもろいよね。お前だろ、トイレから出た。あ、どうした？いやいや、楽しいから笑って何が悪いんだよ。楽しいから笑って一人でそんなに大爆笑しながら上に来ることあるか。楽しいと笑うだろうよ。ああ、テレポートをもっと遠いところにしたかったんやろなってちょっと。ああ、確かに。高田さん、高田さん、ちょっと俺にテレポートしたのびっくりでしょ、なんなら。いや、最悪だって。逆とかでええやん。これテレポーターおもろいな。おもろい。おお、終わりだ。イビゲが魚さんなのか。ゲンスナザネ、トイレファンとハードホジャックの恋人、しょうもないな。え、サントスさんがいない。あ、いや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 、おもろいぞテレポーター。面白い、面白そう。いや、だから宿舎脇の時にさ、ガミさんが、いや俺クルーだわーとか言ったから、本当にクルーで言ったなと思ったら、クルーで死んだ。そういうことね。一人だと思ってボソボソ喋ってました。クルー明かすのですら、あの、気をつけないと殺されるのだよ。最悪だな。